こんにちは、ビーダマンです。突然ですが、私は今、2リッターペットボトルさんたちに囲まれています。なんでこんなことになったかというと、よし、今日も張り切って的打ちの練習するぞー。うえー、やったぞー。ふ、そんな雑魚相手に、いい気になっているんじゃねー。誰だ？お前らは、2リッターペットボトル。的打ちの練習をしても、お前には我々は倒せないのは明確なのに。何をやっても、どうせお前に我々は倒せないのにな。何を？そんなのやってみなくちゃわからないだろ。あーん。ビーダマンのくせに生意気だぞ。まあまあ、付き合ってやろうじゃないか。さっきからバカにしやがってこの野郎。くらえ。ビーダマショットを。効果は今一つのようだ。いや、効果はないみたいだ。だろ。勝手に事実をねじ曲げんな。わかったかな。これが生まれ持った素質の差というものだ。君たちが何しようが我々を倒せない事実は変わらない。そして、君たちが倒そうと頑張る分だけ、我々はそれを笑うことも変えられない。なのでせいぜい我々を楽しませなさい。楽しみにしているよ。はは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 。はは。チソーレー！もっと力があれば、お困りのご様子ですね。誰だ？私、こういうものです。あなたに力をおつけします。プロジェクト、SR。ぜひ、力をつけさせてください。は。具体的にどんなことをされるんですか？それに関してですが。ちょっと失礼。わ、何するんですか、この変態。突然で大変失礼しました。いやー、ビーダマンにビンタをもらうとは思いませんでしたよ。なんなんですか、まったくもう。帰りますよ。あなたのビー玉射撃力の源であるホールドパーツ。至近距離で見えるペットボトルたちを倒せますが、距離を離すと倒せる威力は出せない。あなたも薄々気づいていたのではないですか？はぁ、やっぱり私は威力の低い旧式だから彼らに勝てないんでしょうか。これが持って生まれた差なんでしょうか。いくら努力しても勝てない。彼らを同時に倒すことができるなんて、夢のまた夢なんでしょうか。もう私は。思うに、知恵と工夫で乗り切るのが人ではないでしょうか。つまり、弱い原因があれば別の手段で解決していけばよいのでは？そんなこと、可能なんですか？言ったでしょう？力をつけさせてくださいって。よろしく、お願い、いたします？受けたまわりました。それじゃあ、制作、開始。よし、できましたぞ。これで勝つる。しかしこれで大丈夫なんでしょうか？なんかこう、ビー玉が打ち出せないとか。砲塔部内径もビー玉の直径と合わせているので入るはず？確認していないけど。そんな装備で大丈夫か？大丈夫だ。問題ない。さーて、今日もビー玉をバカにしに行こうか。待たせたな。お、向こうから来てくれたか。手間が省けた。よ。誰って、この前バカにされたビーダマンですけど？嘘をつけ。なんかいろいろとでっかくなっているし、もうビーダマンの原型ねえじゃん。っていうか金属とか使っているし、もう明らかにビーダマンの領域を超えているよねこれ。明らかにビーダマンじゃないよねこれ。うるさいな。一昔前のビーダーアーマーとかボンバーアーマーの類だからこれ。セーフだよ明らかにセーフ。そんなに切れると血圧上がるよ。余計なお世話だ。まったく、こんなの認められるか。素晴らしい。まあ私は耐えれるか倒されるか試せる機会をずっと待っていたんだ。
しかも砲塔4本、明らかに私たち4本を同時に倒す意思が伝わっているないし、何よりこの砲塔ただ長いだけではないな。この砲塔にはビー玉を5発詰め込める。なんと、ということはフィフスバーストが4本、合計20発か。いいだろう、この勝負受けてたと。いざ、勝負。おどにゃの、まずはビー玉装填。入んない？入んねー。神は言っている、ここで死ぬ定めではないと。よし、できましたぞ。これで勝つる。あの砲塔の穴径をもう少し広くできますか？なんかビー玉が入らない、嫌な予感がして。なので。一番いいのを頼む。いいですよ。確かに肝心のビー玉が入らなかったら意味ないですからね。いいだろう、この勝負受けてたと。いざ、勝負。まずはトリガーを引き、攻撃準備。続いてトリガーをフックにかけて、安全棒でロック。攻撃態勢完了。安全棒解除。最終攻撃態勢。死ぬ定めではないと。いや、負けた負けた、強いねあんた。まさか同時生者の威力がここまでとは。腕を上げましたね。いやでも私はただ改造されただけですよ。でも自分の意思で改造を受けたんでしょう。普通は受けないよ。我々を倒そうという向上心があって受けたわけだから、その気持ちを忘れないでね。名前を。え？名前を教えてくれない？私の名前？名前はビーダマン、または赤ボンバーマンではダメですか？せっかく改造を受けたので、せめて今回制作した機械に赤ボンさんが乗った時だけでも強そうな名前に変えてみませんか？いいんそうだなぁ。発射口を複数、群れをなして一斉射撃だから。こんなの波動です？あまり気乗りはしないんだけど、まあいいか。私がこの機械に乗った時のみの名前だけど。レギオン。軍政式一斉射型ビーダマン。レギオン。レギオンか。レギオンよ。次また私たちの挑戦を受けてくれるかな？いいよ。ありがとう。次は絶対負けんからな。覚悟しろよ。ではまた会おう。ということで、なんとか倒してきました。ここまで強化していただきありがとうございました。お疲れ様でした。で、ちょっとご相談ですが、これって正式にビーダマンとして認められるでしょうか？直感で答えるけどいい？どうぞ。絶対無理だと思う。俺もそう思う。